ね、そこでじゃあ悩むことあんの？じゃあ、今回の遠征のなんかテーマみたいなやさっきから何も改善されてないってつそう、今回の遠征で、じゃあなんかこうしたいことみたいな、これしたいことこれが釣れてこれを食べたいみたいな。なんか地味にさ、長崎で3回ぐらいヒラメ狙ってるけどまだ釣れてないやん。うんうんうん。てかヒラメをずっと見てないから、見てない。ヒラメを釣ってうんヒラメの縁側を食べるかうんうん。イカ。明日が雨、結構な雨やから、一泊二日のあ、そう、なのね。明後日が爆風ね。でこのイカはあれ帽子をかぶってるの？じゃこんな部分があるやん。これでパタパタやるやん。お願いします。いいじゃん。あれ今の滑ったんじゃないのみたいな。お笑い探し。じゃあ一番端だわ。一番端か。それかここはダメだろうね。だってダメなんだろう。元気やね。うわ、光った。うわー、怖い。傘に落ちそう。うわー、食べたらいい。なんか自分たちの隣に避雷針みたいなの立ててやるんやったら船がある落ちる。けど。あ、そうね、船に落ちるか。でかいか。うわ、おっきい。うわ、すごい。なんかアジ食べてるやん。イカ。アジ抱いてるやん。ね。あ、食事中だ。イカ狙ってみる？イカ狙う？もう風呂今日入らんでもいい？お風呂入りたいけど、最悪入らんでいい。まあ多分、何時やろ。ささんもカレーをちょっとみんなに見せてあげて。あ、今からトッピング先にする。あ、いいね。このおいし引っ越し方弁当もしろ。伝えたいから期待してあなたに届けます。ここが一番美味しく見えるやだ、このライトの下が鶏の甘酢マヨ丼。これメリーのセットやね。ありがとう。見て、あたりのうわー、やっばチートカレー。ー、すごい。めっちゃいいじゃん。この下オクラ1個いる？オクラ1個いる。いただきます。美味しそね。う。これなんかあれじゃない？ホットモットの似てる。うわっ、これすごい美味しい。ファミチキの味がする。めっちゃ美味しい。なんかこれ変なの入って、これ何？パプリカか。今8時37分で、ここからもうお風呂は入らずに朝まで釣り。イカが何杯か釣れたら終わって、アジ確保して、うんうんうん。寝て、朝までね。さっき見たでっかいヤリイカ釣りたい。あれはすごかった。あ、そう。右上に上がっていった。ほら、これやろ。キツネじゃない？キツネ？あ、キツネだ。見て、キツネ。キツネだ。お、なんかおるな。
っとこちょっとこちょっとこ感動の再会みたいな。かわいい。おいで。かわいい。こんばんは。よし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 。かわいいね。これで OK。ナイス。あ、ちょっと血が出てる。血が出てる。マジ死んでない？死んでる。あ、死んでてもいいもんね、イカは。そう。何にもされてもない。竿のさ、お尻から竿が出てきたわね。いいじゃない。ありがとう。これ安尾さん側です。後ろ？うん。マジ。青の？いや、何やろ。何？ヒラメや。嘘。抜き上げ。頑張れ。抜き上げ怖いね。怖い？準備しようか。こっちからあげて。オッケー。あ、お隣さんもやん。うわー、頑張れ。ヒラメだ。切れるけんね。あ、ナイスー。やったー。でかいね、まあまあ。新記録やない？やったー。ヒラメだ。いいとこにかかってるね。あ、かわいいこれ。ピヨピヨピヨ、これかわいいピヨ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 。かわいいピヨピヨピヨ。すごい。あれやさ、ぶっ込みがないからああ。ヒラメなのにぶっ込みはなくて浮きに来たね。あー、かわいい。測る。設定どこにかかってるか。あ、そっか、2個つけてたけんね。うん。OK です。ありがとう。